親王とは帝をこそ日本の主君と仰ぐことであり、徳川幕府打倒の根拠とされた思想である。このため勤王志士たちは帝を擁する京に各地から集結し、幕府要人を殺害するなど町の治安を脅かしていた。お龍ちゃん、お昼の準備できとんな？はい、大丈夫です。あ、それやったらそろそろ2階の寝ぼすけはん起こしてきて。え、またどすか？ご飯時守ってもらわんと全然片付かんしね。悪いけど頼むわ。ちょっとはじめさん、いつまで寝とんの？もう起きなはれ。はよ起きてって。また朝までお酒？そないなお金あったら宿賃払ってもらわんと。お龍ちゃん、もうええ、ほっとき。はじめさん、宿賃はきっちり帳簿につけとるさかい、逃がしゃしまへんえ。またおかみさんは甘いこと言うて。さあ、はよお昼にして。出かける。はあ、お昼はどないすんの？悪いがいい、サイコロが俺を呼んでんだよ。今日も帰りは遅くなる。夕飯の用意はしないでいい。ええけど、別にそれかて宿代安になったりしまへんからね。金に細かい女たちばかりだな、この宿は。はじめさん、出かけるんやったら気ぃつけや。あんたみたいな素性の怪しいご浪人がうろうろしてはると。新選組の連中に切られるだろ。そう、まったく今日の治安を守るためや言うけど、ちょっと怪しい言うだけで手当たり次第や。幕府が新選組作ってからこっち町中血生臭くてかなわんわ。そうだな、博打やらお酒飲むために出歩いて殺されちゃ親も泣くんとちゃう？余計なお世話だ。あっそう、せっかく人が心配して言うてるのに。俺が死んだら宿代を取りっぱぐれるからな。好きにいいよし。
おっと、たく、きんさん、何や、前見とんの、you
はい。なかなかやるじゃねえか。いや、あんたらが弱すぎるだけだ。なんだそこだ。もういっぺん言ってみろ。どうも俺の見込み違いだったらしい。邪魔したな。まだ来たばっかりじゃねえか。慌てて帰ることはねえだろ。俺らも相手してくれやのう。相手してやってもいいが、その前に一つ聞きたいことがある。あ？天然理心流の使い手を知っているってやつはいねえか。天然理心流？江戸の司令官って道場に伝わる田舎流派だ。なんじゃそりゃ。柔術や棒術、古武道も節操なく取り込んで、型より実践を重視している。その使い手を探してんだ。それで町のめぼしい道場を聞き回ってるんだが。天然理心流っつったか。聞いたこともねえよ、そんな田舎流派。それで話はしまいか。ああ、やっぱり無駄足だったな。おい待てや、ここに来たこと後悔すんのはまだ早すぎるぜ。なあ、せっかく道場まで来たんじゃねえか。たっぷり稽古つけてやるよ。ありがたく思えや。旦那、斉藤の旦那。カラスか。よくここが分かったな。これでもカラスの銀次で通ってる男です。そのくらい分からねえと情報屋なんて務まりませんよ。ところで今日は何か収穫はありましたか。いや、今日も外れだ。そりゃ難儀なことで。手がかりは天然理心流の使い手ってことだけだ。今日にいるとすれば、この手の道場が臭いと思ったんだがな。
この何ヶ月かで荒かった今日の道場は見たんじゃないですか。ああ、だがこのやり方はもう手詰まりだ。そっちは何かつかめたか。いえ、何分天然理心流は無名の田舎流派ですしね。ね、旦那、今日にその使い手が来ているって話、本当に確かなんですか。天然理心流は江戸の市営館って道場の流派だ。だがそこの門人たちは道場を畳んで京に向かったらしい。俺が知っているのはそれだけだ。なるほど。ですが今日は今勤労の獅子ってのが山ほど群がってきてますからね。それこそ何百って剣術使いがそれぞれの流派を勝手に名乗っているんです。その中から無名の流派を探すのは骨が折れますよ。情報屋ってのは客に愚痴るだけで金がもらえるのか。これは手厳しい。まあいただいた前金の分だけは仕事させてもらいますから。それじゃ。100年目ってな。道を塞ぐな。
はい。お待ちくだはれ、お酒のお代は？つけにしとけや。こないだ薩摩もんにはそうしてたろ。ちゃんと知ってんだよ。せやけど。どちら様へお付けしたらええのか分からしまへん。うるせえ、俺らは勤王の志士だ。天下国家のために命がけで幕府と戦ってんだろうが。
何突っ立ってんだ、詫び入れろや。あんたら、ええんでっか、新選組呼びます。なんだと、バーバー、もう一遍言ってみろ。はい、てめえも詫び入れて出すもん出せよ。あいにく金もクズに下げる頭も持ち合わせがねえ。てめえクズってのは誰のこった。決まりだこの野郎、天誅受けろや。最近は安内な出会いが多くて、おかげでほんま助かりましたわ。あれ見ろ、ありゃ新選組だ。
いいか、引き返そう。お？恩師は坂本。やっぱりそうぜよ。わしじゃ、俺、土佐の島田裕平。恩師、今日に来ちょったのかい。人違いだ。ちょ待ち、何言うがじゃ、ヒット。あ、脱奔してからどこにおったかじゃ。覚え出すな。ありゃ、新選組ぜよ。やばい、逃げるがじゃ。逃げやがった。おい、捕まえろ。ここにおったか。そこまでわけ。おっと、まだ来るか。てめえ、逃がさんで。捕まるわけには。おら、待てや。捕まるわけには。どこ行ったんや。もう大丈夫だ。所詮新選組は田舎者の集まり。入り組んだ今日の町で奴らを巻くのは簡単だ。あんたは。おっとっと、せっかく新選組やり過ごしたってのに勘弁してくれる？俺もあんたと同じ、叩けば埃が出る身だよ。そうかい。じゃあな。あんたさ、天然地震流の使い手は見つかったのかい？なんだと？